よし。はい、検定。検定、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 検定。はい、コメントもこんにちは。クイズの神様です。え、どうした？みんな元気ないよ。じゃあルールは、ルールを改めて言いますと、前回を参照してください。10問正解すれば。37,000円。減ってるよ。1万ぐらい減ってるよ。何減ってるやん。一応説明しますけども、10問正解に近づけば近づくほどそこで外れた時の罰ゲームも重くなる、うんね、これは脚立方式と呼んでますが、脚立方式、登れば登るほど近づくけど、でも落ちた時は大変。憂鬱で仕方がない。何たけした憂鬱で仕方がない。憂鬱で仕方ない。どうして？いや、もう罰ゲームが辛くて。フーン。すいません、カーリングします。浅田真央です。ミキもいます。だよ、みんな罰ゲームが辛い辛いって言うけど、お金あげるって言ってんじゃん。今日はなんと大サービス、7問正解で5万円。7問正解で5万円もらえるんだよ。前回増えてんだよ。しかもなんでか知んないけど、あの前回の竹下くんがやらせたみたいなこと言ったから、完全に俺のしか入ってない。まあ確かに前回やらせでした。今回はガチです。さあ誰だ。はい、小川。金は本当にもらえるんです。なんだよ。あげる、あげる。はい、小川のファンスタート。イエイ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 。はい、小川くん、はい、やったな、ビッグチャンス、はい、ようやく竹下竹下終わったよ。はい、じゃあ小川くん、はい、何歳？26歳。26歳。ご当地どちらですか？福島ですね。さあ、ここでなんと7問正解すれば彼に5万円です。5万円ですよ、はい、まあ、給料の何分の1だ。4分の1以上ですね。何分の1以上だよ。これでかいぜ、おい。頑張れよ、はい、欲しいだろ、マジで。欲しいですね、本当に。本当ですからね、本当にあげますからね、お前。金が欲しいです。お金が欲しい。はい、最高、はい、高3まで住んでました。うん、あ、わかった。おイカ人参。おおおおおすごいすごい。行くぞ、これ。早かった。読んでみ、読んでみ。正解はイカ人参です、うん、これ、よっこら本当によく出ました。あ、本当に。うちの親は家で、うちの親は福島じゃないんですけど、ちょうど作ってました。あ、そうかい、はいはいはい、第2問。ああ、これダメだ。郡山市の郡山うねめ祭り、実際には行われていない催しの次のうちどれでしょう。行われていない。浴衣じゃん、浴衣じゃん。うねめ祭り、時期いつですか。分かんないな。浴衣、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 浴衣。正解は、正解は、正解はうねめ短歌コンテストです。なんこれだ、これ。はい、じゃあ次行ってみましょう。あと、宿集じゃないですか。宿集じゃないよ、あと2問。なんで問題始めてんの。何問題始めてんの。スタバ郡広野町の大竹神社。俺も時間はねえよ。鹿島神社の花祭り。やばいやばい、わらばらやばい、やばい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 。2問正解、あと5問正解すれば。ちょっと待って待って、何何。いや、今日は7問。7問ですよね。7問だよ。7問正解すれば5万もらえるんですよ。全部で7問正解する。連続じゃないよ。誰がそんなこと言った。バカか、お前は。さあ、チャンスだぞ。よしよしよし。あと5問。福島弁でうるかす。あ、これ知ってんな。うるかすの意味。え、何？な、何ですか？答えは？答えは？さあ、これを。これがまず読めないもん。どれどれ？ひたす。ひたす。あ、ひたすっぽいな。飲み込む、こぼす。時間がない、時間がない、時間がない。おーい、できるんじゃないの。すげえすげえ、あと4問。応援してあげて、応援してあげて。
これ食える。正解は浸すです。水入れて振るかかしといてタレを使う。いいですよ、いいですよ。知ってたの、ちなみに。あ、ウルカス、うん、なんです。何次いってみましょう。第5問、来た。福島県のご当地ラーメンという。あ、これはなんか、これサービス問題だね。これわかるでしょ。これいける。これ油じゃね。油油じゃね、これ。やべ、油。おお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 おいける。3問これいっちゃうぞ、本当に。どうする、給料日1週間後にはもう金なくしてる男ですからね。いけるよ、これ。逆にやばい、これ。1972。なんで1972って思う。大勢で始められた日本で初めての運動とは。次のうちってどれでしょう。これなんです。1972年、38年前。生まれてないな、これ。あ、どうだこれ。マイバック運動じゃね。マイバック運動じゃね。出てます、意見が。マイバック運動じゃね。マイバック運動じゃね。ナショナルトラス。あ、違う。あ、すごい。わーい。わかったね。何だよ。ビビってる。大勢だからゴミっすもん、絶対。そうなんや。ゴミ持ち帰れるぞ。マイバック運動してる。マイバックじゃねえ。ちょっとなんかあの優柔不断ぶりが出ちゃったね。きつい。ああ、全然わかんない。昔、商人や農家でお祝いの際に使われた会津の郷土料理は次のうちどれでしょう。わあ、これ知ってる。まさかよ。知ってる、知ってるよ、これ。うわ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 いけるぞ。いける。5万円。5万円だぞ、お前。どれだけすんだ、5万円だぞ。もう間違えらんない。本当に欲しい顔してるもんな。白虎隊と同じ結成された現部隊の特徴は次のうちどれでしょう。なるほど。なるほどね。なるほど。白虎隊は少年兵ですね。これ50歳以上より予備軍だよ。逆に。逆に。逆にか。逆にね。50歳以上。逆にありそうだね。逆に。逆にありそうだね。時間ない、時間ない。早く。時間ない、時間ない。早く押せ。時間ないよ。時間ない。あしいですね。本当に悔しい。どうしてそんなに悔しいの？いや、お金が欲しかった。いい、いい、いい、主張しちゃっていいよ。今日はですね、3問不正解ということで、レベル3まで。3問不正解？ 3 問不正解でしょ。俺もっと間違えませんでしたっけ？あ、そこは。まあ、やるじゃん。いや、やんないです。やんないです。はい、じゃあですね、まず1つ目。国防選手のモノマネで入ってきて、国防完全時期を逸してますけれども、あえて天帝 TV Wii のいいところを告知。これ2つ目で、もう一つが3つ目、天帝 TV Wii のいいところもう一つ2個言いましょう。そしてこれ4つ目、それを甲子園の先生風に読んでいただきます。甲子園の先生、ちょっともう、見してもらって覚えきれないですか。先生、先生、検定 TV Wii は、検定 TV Wii はいろんな地方のいろんなことが覚えられて、一つ目だ、勉強になる。二つ目だ、先生。あれ、先生、検定 TV Wii は、キャンペーン中で地方の名産品がもらえて嬉しいな。あれいいところ、うん、まあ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 そうです。いやー、これひどい。やせてみてよ。じゃあ今なんでこうなったのか、こと細かに説明してもらおうか。どうしたこれ、下げてた。いや、ちょっとあの国防本当に見たことないんで。なるほど。まあ、説明すると、うん、国防の真似をした竹下さんの、うん、ああ、マネース。ちょっと待って、竹下さんバージョンでちょっと見たいな。ほら、余計なこと言うな。
先生